ほら見てください。賑やかな西部の街が広がってます。青い山の水を残し、それに多くの開拓者がこの街に立ち寄って生活に必要なものを買ったり、食事や音楽を楽しんだりしているんですよ。人類の祖先が誕生するよりずっと昔、